第53回どなやまもと大喜利大会。はい、さあ始まりました第53回です。はい、はいはい、歴史ありますねすごいですねちょっとなんか外でお祭りやってるから音が入らないからめちゃめちゃ不安だ、ね、めちゃめちゃお祭りの日だからすごい人混みですけど、まあ、今もここも密度すごいですからね、はい、負けないぐらい、はい、頑張りましょう。まあはい、1問10分が2台、はい、はい、で0点から3点までが 1投ごとにつくんで、その合計点で競う大喜利大会となっております。で、出題してくれるのと採点してくれるのが、はい、作家の水田くん。水田くんです。はい、お願いします。ありがとうございます。お願いします。じゃあ自己紹介から始めていきましょう。はい、じゃあ山本さんからお願いします。こんにちは、野田山本です。多分30回ぐらい連続で優勝してないんで頑張ります。人間オチです。お願いします。シークソーランです。お願いします。小島秀人です。前、すぐ4日前ぐらいにコンビ解散したんで相方募集してます。よろしくお願いします。渋山です。お願いします。武田スルメです。ガリレオクトパスでトリを組んでます。お願いします。あの山本の元相方で、現在がんを患っております。よろしくお願いします。名前病名だけ病名じゃなかった。ごめんなさい。ステージ4です。違います。お名前です。豊広です。よろしくお願いします。スーパーダージェクトサイトコンビです。服部ゆりです。よろしくお願いします。はい、鈴木淳教授です。お願いします。ズグドゥです。よろしくお願いします。はい、この10名で競っていただきます。はい、早速お題が来ているので、じゃあ始めていきましょう。はい、1問目、はい、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？ごめんなさい、隣のおじさんがずっと落書きしてるんですよ。何書いてるんですか？お題聞いてました。あの、あの同期に出会えたのが嬉しい。ずっと同期の似顔絵を対等面白い。はい、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？弱い酒飲んでる。まあネガティブだ。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？何話したらいいかわからないので、コウメ太夫みたいに手にカンペを書きまくっている。コウメ太夫みたいに。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？店の裏であの体育座りで売上ナンバー13だって言ってる。言ってるんだ。白山さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？今日もシャンパン入れてくれなかったなーって、あの瓶の縁をなぞっている。かわいい。はい、小島くん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？まあ、フリー芸人みたいなもんで自分で言っているだけ。言えばいいからね。鈴木准教授、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？ AI に励ましてもらっている。唯一の友達みたいなこと。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？多分売上自信ないと思うんで、売上をちょろまかす。すごいな、ネガティブが悪い方向に進んでいる。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あのキャメルの1ミリとかの薄いタバコ吸ってる。1ミリって薄いんだ。鈴木准教授、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？気持ちだけでも盛り上げようとナンバーワンのお面をつけている。強くなった気がするんだろうな。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？自分で自分を指名している。悲しい。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？どのタイミングで生活保護をもらうか相談してる。すごい。シェイクソーラン、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？全然売れないんで、あのストレスでチンチンを出しちゃった。店の裏で家まで我慢しないよ。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？万が一のためにノンフィクションに出た時のシミュレーションをしてる。いつでも出ていい。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？
東横キッズに知り合いいるって意気がって。いたらいいんすかそれ。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？源氏名の運勢がいい、あの画数をめっちゃ調べてる。サイトによって違うからな。スルメさん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？靴舐めます、何でもします、来てくださいって営業の電話入れてる。電話で。小島くん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？軍神って名前だったけど、足軽に改名したの。ランク下げてきた。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？武田を客として呼ぶ。それは伝わる。大丈夫？大丈夫だ、ここにいるからって。はい、武田さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？牛島くんのホスト会見て震えてる。怖いからな、牛島くん。やめてください。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？親からの仕送りを開けずに取ってて、中身を想像している。いつでも見てそれだ。初リリーさん、はい、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？土浦あたりに移動しようかなって考えてる。山本さん、答えてないな。言わない、言わない、ちょっと考えてるじゃない。バレた、考えてる。あいつ50回以上やってんだ。いや、じゃあ鈴木准教授、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あの宣伝のトラックを作ってもらえないので、せめてものでワゴン R のページを見て。ワゴン R ね、でかいだけ。宣伝車ってもっとでかいから、トラックやからね。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？金をむしり取った罪悪感に震えてる。むしり取った、あ、ホストだからね、大金を。え、むしり取れてたらなんでネガティブなんだよ。むしり取れてたらもっと自己肯定感上がりそうだからな。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あの表じゃ無理なので、店の裏でホストを開いてる。ホスト裏のホスト、こじんまりとしてるだろうな。豊弘さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？ホストやるやつはそもそもネガティブじゃない。白山さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あのスマホを耳に当てて、推しの声優に言ってもらった一気コールを聞いている。それだったら寝れるからね。あ、小島くん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あの崩れた時 の, あのリスク考えて、あの外でシャンパンタワーやってもらう。ネガティブだよね、割ったりしたら。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？真面目に積立兄さんの収益を見てる。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あの自分の手相をもとに、あの新しい手相を発明してしまった。いいホストだな。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？よく見たら、あのネガティブなポストだ。今日も誰も。はい、小島くん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あのスポナビで中日戦を追ってる。中日ファン。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？ドンペリの中身をお茶に変えてる。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？ピンドンのことをピンクのドンペリってフルで言う。ピンクのドンペリ入りました。教授、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？せめてもの努力で発声練習をしてたんだけども、うるさいって怒られてもう無理。発声練習してた。小島くん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あのレゲエパンチっていう酒を、あの必殺技みたいなやつって注文してもらう。レゲエパンチ。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？広島ネタの練習をし始めて。ネガティブといえば人間落ち。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？売り上げは少ないけど確定申告は楽かと自分に言い聞かせている。計算が楽しい。あと1分です。山本さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あの外人が日本をめっちゃ褒めまくってる動画を見て、自分が日本人であることに誇りを持とうとしている。はい、シェイクソーラン、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？店の裏でモグラガーが怒ってたので会話してた。ラスト30秒ぐらいです。白山さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あのシャンパンタワー の一撃で崩せそうなポイントを探している。豊弘さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？ナンバーワンの名前をあのお方と呼んでいる。黒の組織。山本さん、超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？ハトを追いかけて、あの走って逃げられてる。
超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？あのリムジンないんで、あの霊柩車で対応してる。霊柩車で。超ネガティブなホスト、店の裏で何してる？高いスーツは自分にはまだ早いって言ってブルーシートで自作してる。塗る必要がある一回。はい、1問目以上です。山さん、優勝は狙いそうですか？全然ダメだよ。答えてた？全然ダメ。なんか頭回んなくなっちゃった。全然熱いから。2問目、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？入るなは入れ。確かに。ズグズグさん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？講師としてモックンを呼んでいる。白山さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？講義スケジュールが4月から3月までずっと大声で埋まっている。そう、一番身近な迷惑って大声だもんな。はい、シェイクソーラン、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？チンコ出せ。好きだな、今で我慢してる。はい、人間ウォッチ、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？授業は深夜の講演。授業ももうね。小島くん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？今緊急で動画を回してるんですけどの反復練習。それをたくさん言うために。豊弘くん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？バンのされ方一発講座。一発講座。白山さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あのヒカキンの住所をテストのために覚える。自分で勝手に覚えてるからじゃなくて出るから問題としてね。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？一元叫べ、二元脱げ、三元暴れろ。なんでメイドインワリオみたいな。はい、小島くん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あの筆記試験なんですけど、まあ当然カンニング連発。何してもいいもん。そう、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？教科書がこち亀。りょうさん結構すごいことしてるからな。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？講師が現役の泥棒。現役の泥棒って何？まだ逃げてるってこと？まだ逃げてる。捕まるまでは現役なんだ。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あのもう始まって2ヶ月で校舎全部ぶっ壊れたんでもうやってません。誰かしらね、その尖ったやつはね最初破壊するからな。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？帰れって言われてからの粘り感。確かに店とかで。服部ゆりさん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？先生がもう逮捕されちゃってるので獄中からのリモート授業がある。通してくれるんだ。豊弘さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？突するときはやらせとバレない講座。柴山さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？落第が決定した時の SE が用意されている。ガーンみたいなのあるだろ。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？漏れる丼へのティッシュの入れ方。、はい、小島くん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あの基本的には迷惑行為をするんだけど、あのたまに被災地の炊き出しとかでバランスを取りましょう。鶴瓶、はい、さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？醤油の舐め方の解説 VTR 見せられる。ペロペロね、醤油ペロペロ。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あのおでんツンツンをあの競技化してます。今日の授業やるぞっておでん出てくる。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？喋れども喋れども響かない話し方。確かに心に響いてこないから、ね、迷惑系 YouTuber。 豊弘さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？ TikToker と YouTuber の違いを教えられる。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あのとにかく東横でずっといろ。養成女性、授業終わりとかみんな行くんだろうな。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？いろんなクラスがあるんですけど、回転寿司選抜クラスっていうのがある。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？ヘズマリュウ、自覚が素晴らしい。、はい、
あ、山本さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？昔インターネットとかで流れてたあのドラえもんとかサザエさんとかのなんかあんまり良くないマット動画、二次創作とかをひたすら見て、まず倫理観を破壊するまず壊すところから始まるからね、スクラップアンドビルド。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あの迷惑しか見出し事ない1ページだけの辞典を配られる人間ウォッチ。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？入学した時に迷惑系で伸びなかったら終わりですと告げられる迷惑系は伸びるもんな。シェイクソーラン、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？校長がキム・ジョン迷惑とかしないで背負うものがあるからこっちも言えないよ何かを言ったら俺も背負うものがある。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あの人気の芸人 の漫才をいくつかまとめた動画をあの腹が痛くなるコントまとめっていうタイトルで出す漫才もコントっていう。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？すごい意外なんですけど、あの意外と動画編集の授業があるそこはちゃんと伸ばそうとはしてるから編集はちゃんとしたらいいよ。あと3分です。あと3分です。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あの食堂であの残さず完食したら怒られる残せよ。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あのコウ君が甘い汁をすすれ。トイヒロさん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？セックス強気だってそれだけ言うの。これ武田がいけるって言ったの武田が確認したのいいんじゃないですか、知らないけどって言ったの迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？入学する時の試験で実際に寿司屋の店長に切れてもらって泣かなかったら入学迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？国民がブチ切れる政見放送の作り方怖い、政治絡めて怖いで、怖いから。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？なんであるのかわかんないですけど、ダンスの授業とかある。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？意外にも、ね、ウームが運営してるすごいな、それ意外だな、本当に。小島くん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あの少年院とかの慰問とかであの講義するときにもう第一声はあの全員共通しててザマーっていう慰問いける？え、山本さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？正義とは何かその反対をしろってこと。あと1分でいいです。皆さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？はい、皆さんにはまずフリー素材を勝手に商標登録してもらいますそれ以降使った時間大変よ山本さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？破っていい法律、悪い法律はい、白山さん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？宿題忘れたのか、廊下にあるアイスの冷蔵庫に入ってなさい涼しいとか言ってた。小島くん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？あのコンプラ違反しているやつらと我々迷惑系を一緒にすんなっていう謎哲学を話す違うんだ。はい、鈴木准教授、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？相方を探すイベントでボケとかツッコミとか書くところにあの右翼希望、左翼希望悪すぎるな。迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？どない山本のサムネが教科書迷惑系だ。迷惑系ではないでしょ。迷惑系でしょ。迷惑系いいサムネとタイトルでバズってます今出せる人、はい、カットリーリーさん、迷惑系 YouTuber の養成所の授業内容とは？最初にその自分が考えてきた迷惑を披露する授業があるんですけど、誰も迷惑そうにしてなくて心が折れてるあれこいつらにはみたいな以上ですかね。終了。初参加の人も結構いたじゃないですか、多分。分かる。二元音痴。ああ、そうか。いや、動画で予習というか。予習した。いや、しっかりした。なんか大喜利せなあかんなと思ってやってって、その時はめっちゃ出るのに。で、
見てると出るんだよな。おお、はい、集計結果が出ました。いきます、はい、結果発表。それでは最下位の方から。えっ、ー、分かってんな。順にいるのでね、はい、第10位5ポイントズグルー。第9位7ポイント人間音痴。第8位9ポイント鈴木准教授。第6位が同率でいまして、はい、11ポイントシェイクソーランスルメさん。あー、ありがとうございます。どうですね、どの山本があの回答数でぐんぐん順位を上げてる。いや、まだ生まれてないよ。生まれてない。え、ちょっと待って、マジ忖度じゃん。水田くんが、ね、そうですね、評価してくれたってこと。水田くんが忖度してくれますよ。ちょっとこれ、水田くんにクレーム入りますよ。いくらもらってんだ。こっからが上位5組になります。第5位12ポイント土台山本。忖度なかった。で3位が2名います。お、第3位16ポイント豊弘さん、白山さんです。おお、まだ呼ばれてないのが、服部さん、服部さんと小島さん。じゃあここは1位を発表しますね。この2名どちらかなんで。服部さん優勝したことない？ないです。おそらくはあるよ。あ、何回かある。ちなみに20ポイントと19ポイントの2位が同じだったよ。じゃあ1位20ポイント小島くんです。強い強い。はい、以上第53回でしたけど、どうですか。ちょっと水田くんの好評が、はい、いや、用意してないでしょ、多分。いや、面白かったです。まず審査員みたい。どういう基準で点数つけてる。どういう基準。好きな、こういうの。やる前に聞きたかった。すいません。こういうの好きだった。無理だ。いや、なんかまあ、まあ、その回答のなんかまあワードとかと、なんか出して、なんかすぐ引っ込めるんじゃなくて、ちょっと残してたりとか。立ち振る舞いとか。立ち振る舞いとか。立ち振る舞いとか。漫才で立ち姿みたいなところで見てますから。次から参考にします。すごいな、厳正なる審査でしたね。はい、ということで、1位でしたが、小島くんはどうですか。そうですね、あの、相方募集してます。とりあえず、嬉しいです。ありがとうございます。はい、じゃあ最後山本さん。そうですね、まあ今日これ収録1本目なんで、はい、ここから演じ受けていきます。次回の動画にも効果を期待っていうことですね。はい、はい、それでは以上、第53回土台山本大喜利大会でした。